4月6日ですね。4月6日の朝5時16分の相場解説になります。昨日はですね、一昨日から引き続きレンジに入って、その後そのレンジを上の方に突き破ってバイに行くか、それとも下の方に突き破ってセルに行くかってことをお話していましたけども、寝ている間に下の方に突き破ってね、セルの方に行きました。そして今止まった状態でまたね、上昇に向かおうとしているところなんですけども、いや寝てる間に起きたことなんでね、もうどうしようもないですね。まあこういうこともありますんで、いつもね24時間張り付いてるわけにもいけませんから、ライフスタイルを壊さないように自分のFX を意識できる範囲で勝利を確実に取っていきましょう。まあでもね、仮説は合っていたというか、戦略は合っていましたね。私としてはバイの方に抜けるんではないかなっていう思いが強かったんで、いささかですね、当てが外れたところはあるんですけども、レンジ戦略、やっぱりね、これはね、常道手段ですね。レンジに入ったらブレイクを狙って、ブレイクしたら売る、もしくは買う、これで、損傷利大が作れると思います。それでは画面を切り替えて解説をしていきます。はい、どうぞ。でまずはですね、デイリーの方なんですけども、お話したようにぐーっといったのがバイデンさんが就任して上の方にズバーっとね進んでいきました。その途中ね、 N を何回か書いたりとか、垂直トレンドがあったりとか、ドラマあったわけなんですけども、現在はこちらの方に至っております。ほら、バイの動きがちょっと止まったような感じになったでしょ。で、こういう風な形とか、こういう風にちょっとね降りるところとかありますんで、これからも上昇トレンドは上昇トレンドなんですよね。完全にこれ右肩上がりですよね。これが売りトレンドに入ったって方はいないと思うんですよ。もし売りトレンドに入るようでしたら、少なくともここをね下回った時ですね。それまでは跳ね返って押し目を作って上昇する可能性が大いに高いんで、バイで構えてみましょう。今だから調整局面だというふうな理解でいいと思います。はい、次なんですけども、昨日ね、レンジをここに設定したんですけど、そう突き破っていきました。まあでも基本的には大きなひげを出して止まってますんで、このまんま上昇、要するにこのね、なんですかね、どっちだったかな、すいません、陽線です。陽線を出して上の方に伸びつつあるところなんで、もうちょっと様子を見ていきたいなと思いますね。まあ多分ね、このね箱の中に戻るところまでは上昇続くと思うんですけどね。で、注目の1時間です。黄色くレンジを引いたところなんですけども、ほら、なんか面白いようにここをね突き破ってからぐーっと伸びたんですよ。で大きな下ひげを出して止まる意思を見せたところで止まって上昇に転じてますよね。まあ、ですので、もう一回黄色い箱の中に戻ると私は思いますんで、まあバイをね取っていけばいいんじゃないかなと思いますね。私はバイを入れますね、これね、今日中にバイを入れて、一応この箱の中に戻るまでバイで行こうと思います。その後はまたレンジに戻りましたんで、様子を見てブレイクしたら買うっていう形にしようかと思いますけどね。はい、私の大筋の戦略はこんなところでございます。今日まだ火曜日なんで、今週はしっかりと勝ちに行くチャンスがね、水木金と続くと思います。結構大きく取れるんじゃないですかね、今回はね。まあいつもですけどもやっぱりこう使い方としては、トレンドを作るのは、まあ、全体の3割ぐらいなんですよ。だからトレンドで取っていくんですけども、7割ぐらいはレンジなんでね。レンジに入ったらブレイクを待つ、この繰り返しで基本的にいいと思います。それができるようになってきてから、さまざまな、ね、フォーメーションとか逆動法とかを取っていきますんで、基本的にはね、そういうふうな戦略を用いるまでもなく、ブレイクとそれから横ばいで待つ、これを繰り返していけば一定の割合で損を抑えながら利益を取ることができますので、ここは最も多く出るところなんでね、マスターしていきましょう。それでは本日は以上です。よろしくお願いします。